れ、新たな土地下北沢を訪れた西田。駅前ロータリーで人探しを続ける。開始から数時間、場所を変えながら徘徊を続ける。すると、どこでただ飯食えるんですか？あ、興味を持ってくれる男性が現れた。焼き鳥屋で、はい、笑いがいっぱいいるから、はい、なんかね、はい、どうすかとか言ったら面白いかもしれないね。あ、そっちにね、お店に、うん、今から行くんですか？僕行く、行く、行ってみる。いや、ちょっとで、はい、人探しのために焼き鳥屋へ潜入。あ、本当ですか？ちょっと聞いてみようか。あ、はい。すぐ店長に追い出された。時間が過ぎてゆき、焦る西田。すると、あの YouTube の企画でこういうのやってるんですよ今。食べたいもんがあったら僕が何でもその場でご馳走するんですけど、その代わりにあのお悩みを聞かせてもらうっていう企画で。あー、そこも理由はわからないが受けてる。西田にチャンス到来。食べたいものとかあります？ちなみに。あります。なんですか？あ、親の、ね、お悩み、親なんて、お悩み相談。お名前、お悩み相談。お悩み、悩んでる。あ、okay, okay, let's go.Let's go. 交渉成立。カルボナーラ、レッツゴカルボナーラです。あ、ほんと。ベリベリカルボナーラ。ベリベリカルボナーラ。ありがとう。めちゃ日本語うまいね。本当ですか、うん、それがソーダなんですよ。はい。私、長崎弁なんですよ。ああ。でも、よかったよ、ロバって。気になるお悩みは、また来週。